こんにちは。こんにちは、フリースピリッツです。今日はこちらのカバ革の長財布をご紹介しようと思います。スウェードのようなヌバックのようなちょっとサラッとした質感の革なんですけれども、こちらがカバ革になります。でカバの革って使う時にこの真皮の層っていうんですかね、表面のゴツゴツした層を削いで削って中の皮膚を使うので表がサラリとした質感になります。で使っていくとこの毛羽立ちが寝てきて、また他の革にはない独特なツヤを生み出してくれる革になってます。でこちらの長財布もこうぐるりとこの底までね全部一枚革を使うので、すごくこう大胆に革を使っていて、こう手なじみもすごく良くて、革のエイジングをしっかり楽しんでいただけるようなお財布です。結構ガバッと開く感じですね。そうですね、結構ねガバッと大きく開いてくれて、でも両側にマチがしっかりあるので、こう中のものがこぼれてしまうっていう心配もないです。でこちら側にはまずマルチポケットですね。でここにもポケットがあるんですが、ここにはカード段4段とこちら側にもカード段が1段ございます。でこの辺がカードポケットがちょっとこう湾曲してるので、クレジットカードとかこういうところに挟んでいただくと結構アクセスもいいんじゃないかなと。よく使うカードを入れておくと便利な感じですかね。そうですね、こうギュッと小銭を出すときと同じくこう出して、こっちもあるんですけどこう出してっていう感じがアクセスいいかなと思います。はい、でこっちのポケットとこちらにもカード段4段ございますので、4+4+2 カードが計10枚しまっていただけるような形状ですね。でこの辺とかにお札しまっていただいて、まあ、あのちょっとね煩雑になってしまうレシートとかは見えないようなところにこうザクッとしまっていただいてもいいかもしれないです。このマチが2個っていうのはよく見たりするんですけど、うんうん、この3個もマチを使ってるのってなかなかないので、本当にたくさん大容量の人に便利ですね。そうなんですよ、ザクッとカードしまったりとかもういろんなもの入れていただけるので、すごく大容量のお財布になってます。通帳とかも入りそうですよね。確かに通帳入りそうです ね、すごい良さそうですね。もうこれ自体でこう銀行セットとして ね、お持ちいただくっていうこともできたりしそうです。でこのブランドさん好きなのが、はい、あの中に布を使わないんですよね。おこれも全部牛革栃木レザーを使用しているんですけれども、はい、革本来のナチュラルな質感を味わっていただくべく、全部こう革で布の裏地は使わないっていう贅沢な仕様になってます。なのでこうしまっていただいた時にもね、しっかりこう厚みはあるんですけど、その分こう革自体の弾力を感じていただけるお財布です。はい、ということで今日はこちらのカバ革の長財布をご紹介させていただきました。商品詳細やお色展開など概要欄にリンクがございますので、そちらをチェックしてみてください。ではご視聴ありがとうございました。ありがとうございます。